この CPU めちゃめちゃ怪しいけど安すぎない。しかも発送されたんだけど。皆さんこんにちは、ウプ主のシュラウドです。皆さんこんにちは、アシスタントのシュラミです。今回はこちら、アリエリスプレスの安いパーツを買ってめちゃめちゃ使えるゲーミングパソコンを作ろう、ということです。アリエクスプレス、どういうこと？現在アリエクスプレスでは11月19日までメガセールをやっているんですよね。で、結構安くて面白そうなパーツがいっぱい売っていたので、激安ゲーミングパソコンを作ってみようかなと思います。ほう？つまりここで色々と買い物をしようってわけね。そういうことで。もしこの動画が少しでも参考になったら、ぜひ評価、チャンネル登録よろしくお願いします。それでは行ってみましょう。この動画はアリエクスプレスでネタを探す動画となります。決して皆様に購入をお勧めする動画ではございません。なお、アリエクスプレスは中国の通販サイトとなります。もしご利用する場合は自己責任でお願いします。それでは早速アリエクスプレスを見ていきましょう。現在ビッグセール中でそのページを開くとこのようなクーポンが配布されていました。購入金額に応じて割引クーポンが使えるみたいですね。そういえばさ、格安ゲーミングパソコンって言ったってどんなパソコンを作るつもりなのよ。まさか安いだけ安くして、ピカピカ光らせるだけのパソコンなんて言わないわよね。それなんですが、もちろんただ安いだけのパソコンじゃなくて、まず一つ目はやはりある程度ゲームができるパソコンは作りたいなと思っております。ある程度ってどのくらいよ。この後色々とパーツを見ていくのですが、ゲームに関しては GPU 次第なところもあります。二つ目はピカピカ光る白いゲーミングパソコンを作りたいなと思います。やはり今人気の白いパソコンをどれだけ安く作れるのかってところも欲しいかなと。そして予算については10から20万円以内で作りたいなと思います。これ OS 代は？もちろん入れます。なんで予算20万円の差があるの？これはさっきの1の目標と被るところがあるのですが、正直 GPU のどれを選ぶか次第なところがあります。というのもエントリーモデルであれば3万円前後、ハイエンドクラスなら10万円近くなってしまう GPU。どれを持ってくるかで予算が変わってしまうのでこれについては GPU を選んだ時にどのぐらいになるのか見たいと思います。なるほどね。そして最後は人柱になります。というのも、今回結構怪しい商品とかもあって、実際に本当のパーツが来るのか怪しいものもあったので、ちゃんとした商品が届くのかはたまた全然違うものが届くのか、その辺も見ていきたいなと思います。違う商品が届くとかアリエクスプレスならありえそうね。ということで前置きはこのぐらいにして、早速パーツ探しの旅に行ってみましょう。シュラララ。それでは早速 CPU を探していきましょう。これ次第でマザーボードやどの程度の GPU までいけるかも決まりますね。では検索バーから検索ということでたくさんの CPU が出てきました。で、ここでもう一つ検索相当かけます。こちらの送料無料です。海外発送となるので、商品はすごい安いけど配送料がめっちゃ高いなんてこともあるので、この送料無料は大事ですね。で、CPU の検索結果なんですが、パッと見、AMD Ryzen が多い感じですね。ではこのたくさんある CPU の中で私が気になったものをご紹介。まず一つ目が AMD Ryzen 7 5700X です。価格は17,489円。AM4 マザーボードで使えるコスパ最強と呼ばれた CPU の一つです。スペックは6コア12スレッド、クロックは 3.4 から 4.6GHz、L3 キャッシュ 32MB、GDP65W。こちらは動画編集時点で国内最安24,578円なので約7,000円ほど安いですね。今私のメイン機でもこの CPU を使っているのですが、動画編集や配信なども特に問題のない CPU です。続いては AMD Ryzen 7 5700X3D です。価格は 28,397円。先ほどの 5700X に 3DV キャッシュを搭載したゲーミング CPU です。スペックは8コア16スレッドでクロックは 3.0 から 4.1GHz、L3 キャッシュ 96MB、GDP105W と今でも使われている方も多い CPU かと思います。こちらは動画編集時点で国内最安34,980円なので約6,000円ほど安いですね。続いては AMD Ryzen 5 8400F です。価格は 14,052円。こちらは最新の AM5 で使用する CPU で、内蔵グラフィックのないモデルとなります。スペックは6コア12スレッド、クロックは 4.2 から 4.7GHz、L3 キャッシュ 16MB、GDP65W となっています。こちらは国内最安25,980円なので1万円以上安いですね。続いては AMD Ryzen 7 8700F です。価格は 16,489円。先ほどの Ryzen 5 8400F と同様8000シリーズの CPU です。スペックは8コア16スレッド、クロックは 4.1 から 5.0GHz、L3 キャッシュ 16MB、GDP65W。
こちらは国内最安4万1978円なので2万6000円ぐらい安いですね。ただ先ほどの8400も含めてですが、ライゼンの8000シリーズは L3 キャッシュが少ない CPU なので、ゲーム自体はすることは可能ですが、FPS が他の CPU より伸びなかったりするんですよね。まあそれでも価格的にはかなり魅力的ではあります。続いては AMD Ryzen 7 7700です。価格は1万6905円。スペックは8コア16スレッド、3.8 から 5.3GHz、L3 キャッシュ 32MB、GDP65W。国内最安4万6979円と約3万円ほど安くなっています。1世代前の CPU とはいえ、こんなに安いのはすごいですね。続いては AMD Ryzen 7 7800X3D です。価格は3万9151円。先日ライゼン7 9800X3D が発売されましたが、その1世代前のゲーミング CPU です。スペックは8コア16スレッド、クロックは 4.2 から 5.0GHz、L3 キャッシュ 96MB、GDP120W。国内最安8万2500円と約4万3000円ほど安くなっています。この CPU なんですが、国内は今かなり値上がりしているのでもしこのお店のものが本物であるならかなりいいですよね。ではこの中から今回私が購入する CPU は、AMD Ryzen 7 7700を買ってみたいと思います。価格的には低価格パソコンを作るのにもってこいなんですが、相場に比べると安すぎるのが不安材料ですね。さらにすごい気になることが2点あって、1つ目がこのストア情報。このストア、10月19日にオープンしたばかりでまだ開店してから1ヶ月も経ってないんですよね。だからお店の評価もないし、かなり不安なところもあります。2つ目が商品ページの商品の詳細のところです。一応ライゼン7 7700のスペックがもろもろ書かれていて、スペック類は間違いないのですが、ここにマザーボード延長ケーブルって書かれているんですよね。CPU じゃないじゃん。なのでパーツ紹介一発目から地雷を踏んでいこうと思います。ただのアホね。では続いてのパーツを探していきましょう。シュラララ。では続いてマザーボードを探していきましょう。CPU をライゼン7 7700で決めたので AM5 マザーボードを探していきます。こちらもいろんな AM5 マザーボードが出てきましたね。ではこの中から気になったものをご紹介。まず一つ目がジグアイニューの B650 マイクロ ATX サイズのマザーボード。価格は1万4350円。国内では売っていないマザーボードなので価格の比較はできませんが、国内主要メーカーのマイクロ ATX の B650 の価格が大体同じぐらいなのでそこまで安いといった感じではありません。まあでも白いパソコンを作るなら基板も真っ白なのもいいかもしれませんね。続いて同じメーカーのミニ ITX マザーボード。価格は1万122円。こちらも国内で販売していないので比較はできませんが、国内主要メーカーのミニ ITX の価格が3万円ぐらいなので小さいパソコンを作りたいって人にはかなり安いかと思います。まあちゃんと物が届けば。続いてはこちらギガバイトの B650M オーラスエリート AX。やっと知ってるメーカーのものが出てきました。価格は1万9804円。国内最安3万7950円なので1万8000円ほど安くなっています。ちゃんと届くならこのぐらいの価格はいいですよね。続いて MAX さんの B650M Wi-Fi。価格は1万7072円。こちらも価格としてはそこまで安いわけではありませんし、おそらく Wi-Fi に関しては技的認証がされてないと思うので使用はできないかなと思っています。まあこれなら国内で売ってるものの方が良さそうですね。ではこの中から今回私が購入するマザーボードは、ジグアイニューの B650 ミニ ITX を購入してみたいと思います。ITX マザーボードが1万円ってかなりお得感ありますよね。ただですね、こちらもライゼン7 7700と同じお店なんですよね。なので CPU とマザーボードに関してはかなり賭けなところもあるのですが、これを購入してみたいと思います。CPU とマザーボードなんてパソコンで一番大切なところなのにそんなんで平気なのかしら。完全に人柱確定ですね。では続いてメモリを探していきましょう。AM5 は DDR5 メモリしかさせないので DDR5 を検索。こちらもたくさんのメモリが出てきましたね。ではこの中から気になるメモリをご紹介。まずは A データの DDR5 6016GB です。価格は8779円。メモリ項目を見てて、あれ、これ安くないって思ったんですが、これアリエクスプレスあるあるなんですけど、メモリ1枚の価格なんですよね。国内だと割と ×2 のセットで売られているんですがアリエクスプレスは1枚での販売をしているみたいです。なのでもし購入したいって方がいたら、1枚なのか2枚なのかそこら辺はよく見ないといけませんね。続いてジュフォアの DDR5 6016GB×1。価
格は5743円。白いヒートシンクのメモリで2枚買っても1万2000円しないですね。最近 DDR5 も安くなってきたから2枚で1万円ちょっとで買えるのもいいですね。続いてもジュホアの DDR5 6000、16GB×1。価格は5933円。先ほどのよりちょっと価格が上がってるメモリです。まあこの辺は好みなところもありますね。さらに続いてもジュホアの DDR5 6400、16GB×1。価格は8220円。何やら可愛いイラストが描かれた光るメモリになります。これはこれで2枚買っても1万6000円で光るならかなりいいかなと思います。なんかジュホアばっかりなんですが、続いては DDR5 6000の2枚セットです。価格は1万2023円。これ光るし、2枚セットでこの価格なら1枚6000円とかなり良さそうな感じしますね。ではこの中から今回私が購入するメモリは、ジュホアの DDR5 6000、16GB×2 枚セットです。やはり光るメモリでピカピカにしないとゲーミングパソコンにならないですよね。光らないのが好きな人も多いけどね。シュラララ。では続いてケースを探していきましょう。ケースに関しては送料無料相当は必須です。ただでさえ、大きな荷物になるので送料無料じゃない場合、送料だけで5000円とか取られることがあります。ではこの中から気になるケースをご紹介。ショワンウーの M80X のピラーレスケースになります。価格は5445円。もともと6900円ぐらいのケースみたいなので割引率は大きくないのですが、5000円台でピラーレスケースが買えるのはすごいですね。しかもこのケース、どうやらファンもついているみたいです。何個ついているのかはわかりませんでしたが、続いて C 流の M80X ピラーレス。価格は5712円。こちらはフロントにファンが取り付けられない分、幅が少し小さめのケースですね。とはいえ、これも6000円を切っているのでいいかなと。ただファンはついてないみたいです。続いてパドの M80X ピラーレス。価格は5743円。これもなかなか良さそうな感じがあり、フロントファンがよく見るとちょっと斜めになっているんですよね。まあその分のエアフローがどうなるのかわかりませんがピラーレスとしては面白いなと思いました。ただこちらもファンはついてないみたいです。続いてはゲーマー X のミニ ITX ケース。価格は1万1076円。これはミニ ITX 用ケースとしてはなかなか面白い構造だと思いました。ハンドルらしきものがあるので持ち運びもできるデスクトップパソコンが作れそうですね。同じゲーマー X から X100 という小さいのもありました。価格は6815円。さっきの X300 よりもさらに小さくなったモデルですね。こっちの方が持ち運びはしやすそうですね。ではこの中から今回私が購入するケースは、こちらのケースを買ってみたいと思います。決め手としては、やはり価格ですね。あと何個ついているかわからないですが、ケースファンがついているみたいなので、ケースファンを別に買わなくても良さそうなのでこれにしました。ただ海外発送の怖いところは、ガラスが割れる可能性があるってことですかね。まあ実際ちゃんと届くのかも気になるところですね。では続いて M.2 SSD を探していきましょう。M.2 SSD に関しては正直なところもありますがとりあえず検索。はい、とりあえずいっぱい出てきました。で、一応色々と見たのですが、例えばこういうクルーシャルの M.2 SSD が 500GB で5906円で売っていたり、XPG の 512GB が4652円で売っていたりと様々だったんですが、その他、よくわからないメーカーのものとかが色々と売っていました。先ほどのような有名なメーカーのものであれば問題はないかと思うのですが、M.2 SSD に関しては容量詐欺や表示詐欺などいろんなお話を聞いているんですよね。なので、今回 M.2 SSD はこちらを購入しました。ファンシャン SSD1TB7836 円です。あれ、なんかこのページ。どこかで。Amazon で買いました。やっぱり。このファンシャンっていうメーカーなんですが、最近メモリや M.2 SSD を結構安く売ってるメーカーなんですよね。実際使ったことがないので耐久性などはわからないのですが、Gen 4の 1TB で8000円を切っているのはなかなかないかなと思い、今回試しに購入してみました。ちなみにこれに関しては Amazon なのでこの動画が公開される頃には手元に届いているかと思います。では続いて CPU クーラーを探していきましょう。かなり安い空冷クーラーが目立ちますね。ということで早速一つ目、ジョンスボのロープロタイプ CPU クーラーです。価格は2786円。マザーボードも ITX だし、これで十分かなと思えるクーラーですね。光ったりはしませんが、白いクーラーっていうのもいいですね。続いてはこちら、テユーサーの 360mm 簡易水冷クーラー。価格は7304円。
知らないメーカーなので冷えるかどうかわかりませんが 360mm でこの価格はかなり安いですね。続いて ID クーリングの IS50X V3。価格は3411円。いやなんか映ったけど、先ほどの2700円のクーラーを見た後だとちょっと高く感じてしまいますが、こちらもロープロクーラーとしては良さそうですね。続いてアンテックの A45 ロープロクーラー。これ先日配信した時に、アンテックってこんなクーラー出していたんだとちょっと話題になったクーラーです。価格は2337円。価格的にはこれもなかなか良さそうですよね。続いてイエストンの YT360 という 360mm 簡易水冷。価格は8114円。イエストンといえば、嫁シリーズで有名なメーカーで、嫁グラボとか有名ですよね。で、この可愛らしい水冷ヘッドと RGB のファン付きで8000円でした。冷えるかどうかはわかりませんが、続いてサーマルライトの AE360 ホワイト V2ARGB。価格は8626円。こちらも白い簡易水冷で価格的にもかなりいいかなと思います。ファンが光るのではなく、ファンの周りが光るのもいいですね。続いてパワートレーン DL360。価格は6478円。いや 360mm 簡易水冷で6000円台はめちゃ安いですね。冷えるかどうかはわかりませんが、ではこの中から今回私が購入するクーラーは、イエストンの YT360 を購入したいと思います。安いクーラーじゃないの。価格を抑えるなら2000から3000円ぐらいのやつの方がいいかと思うのですが、ピカピカに光らせたいじゃないですか。あー出た。まあ見た目も誰かより可愛いし、これを購入してみます。シュラララ。さて残すパーツは、電源とグラボと OS となりました。ではまずは電源から見ていきましょう。最近の GForce は 12V ハイパワーの補助電源がいるので ATX3.0 対応のマザーボードで検索をしてみました。一応 ATX3.0 対応の電源はあることはあったのですが、送料無料のものはなかったので今回は ATX3.0 のものは諦めていきたいと思います。ということで一つ目はこちら、TF スカイなんちゃらの 1000W 電源。なんちゃらって。価格は6698円。商品の項目にはプラチナ80プラスという表記があるのですが、画像を切り替えると80プラスゴールドっぽいですね。まあそれでも 1000W でこの値段は安いですけどね。あとはフルプラグインっていうのもいいですね。続いては i5 の 800W 電源。価格は5863円。こちらはどうやら電源のファンが光るみたいです。ケースによっては電源が見えるケースもあるのでそういうのにはいいかもしれませんね。と、実は電源はこの2種類ぐらいしかありませんでした。電源自体は他にもあったんですが、500W とか 600W のものが多く、あとは逆に送料があるものや高いものしかありませんでした。ではこの中から今回私が購入する電源は、TF なんちゃらの 1000W 電源を買ってみたいと思います。だからなんちゃらって。まあ 850W 電源でもどんなグラボも問題ないのですが、1000W の方がもっと安心かなと思います。あと個人的にフルプラグインっていうのが、組んだ時に余計なケーブルがいらなくなるので。確かに。続いてはグラボ、といきたいのですが、先に OS 台を入れておきます。申し訳ありませんが、アリエクスプレスで OS 購入はちょっとありえないので、国内で購入します。DSP 版でもいいのですが、個人的に DSP 版はあまり好きじゃないので普通の Windows 11ホームを入れたいと思います。ということで GPU を抜いた状態で現在82,316円となりました。なので GPU の価格次第では20万円で高性能なゲーミングパソコンも作れそうですね。それではみんな大好き、グラボを見ていきましょう。画面右上に GPU 抜きの値段も出しておきます。いやたくさん色々ありますね。超ローエンドグラボからハイエンドグラボまで様々なものがありました。では気になったものをご紹介。と言っても、実はグラボに関してはアリエクスプレスのものは高いものや表示詐欺というか分かりにくいものばかりでした。こちらは見た目と文字から RTX4060Ti っぽいですが、実は RTX4060 が59,589円だったり、これなんか画像と文字などは RTX4070Ti って書かれているのですが、しっかり RTX4060 だったり、こちらのラデオンに関しては、表記は間違ってないのですが、RX7700XT は国内だと最安6万円ぐらいで買えるので高すぎるし、となると、アリエクスプレスでグラボを買うのはかなりリスクがあるかなと思います。この画像のようなイエストンの嫁グラボが欲しいって人はいいかもしれませんが、なので今回はとりあえずグラボは買わずに実際に組むときにいろんな GPU で総合金額を出そうかなと思います。ということで最後に会計をしていきたいと思います。
アリエクスプレスでの支払い方法なんですが、ペイパル、クレジットカード、コンビニ払いファミリーマート限定、Apple Pay iPhone からの購入の場合、電信送金海外送金、ウェブマネー、と選ぶことができるのですが、クレジットカードは色々とまずいお話も聞くので、今回はペイパルで支払いをしていきたいと思います。で、先ほど GPU 抜きの合計金額が82,316円と言ったのですが、今回アリエクスプレスにクーポンが色々あって実はここからさらに安くなりました。まずアリエクスプレスで買ったものですが、全部で6パーツ、合計58,923円でした。ここにクーポンなどの割引が9,733円入って、支払い額が49,190円となりました。新品6パーツで5万切ってるとかやばいわね。CPU とマザーボードに関してはちゃんと届くか心配しかありませんが、で、アリエクスプレスで購入したもの以外に、国内で購入したものが、M.2SSD と OS で23,009円。なので今のところの GPU 抜きの最終価格は72,199円となりました。おお。これは色々と GPU を選べそうね。もちろん、物がちゃんと来ないことには GPU も使えないのですが、例えば RTX 4070Ti の最安値が119,500円なので、合計でも191,699円と20万円を切るゲーミングパソコンが作れそうですね。ラデオンの最安の RX7900XT でも合計で181,999円。逆にエントリーモデルの最安 RTX4060 なら合計で113,679円。最安の RX7600 で合計109,179円とほとんど10万円パソコンみたいなレベルで作れますね。確かにこれはすごいわね。しかもこれ、中古やジャンクは入ってない価格ですからね。まあアリエクスプレスからちゃんと新品が届くのかわからないですが、あとは、物がちゃんと届けば、ほんとそれね。ただ実は一番問題の CPU とマザーボードなんですが、すでに発送されたんですよね。本当？ということで、この動画の続きはアリエクスプレスからの荷物が届き次第また作成したいと思いますので、ぜひ評価、チャンネル登録よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。